まるようにご注意ください。次は博多に停まります。次の博多駅乗り換えをお願いいたします。箱崎13台前方面普通列車の前駅は13番1番乗りが小倉県後半線を通ります。京王線に大分駅が3番乗りが神戸が線を通ります。京成津田方面現在まで快速線の快速列車の大型駅が10時5分8番乗りが春町門松方面普通列車の佐々木駅が10時11分8番乗り場から発車です。新幹線をご利用のお客様は帰りの発車の通路から新幹線乗り換え改札口へ直線直前前の高津方面地下鉄線天神全員派の大手のお帰りをお願いします。一旦改札口で地下鉄にご利用してください。この列車は快速列車の福田駅で片折りますと吉塚、千早、香志、高年前、古賀、福間、東郷、赤間、折尾、黒崎、八幡、戸端、西小倉、終電、小倉の停車します。停車駅にご注意ください。ご乗車ありがとうございます。まもなく博多に着きます。乗り口は左側です。2番乗り場に着きます。開くドアの足元にご注意ください。お降りの際は車内に切符や携帯電話などのお忘れ物がございませんよう十分ご注意ください。本日も JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく博多に着きます。降り口は左側です。2番乗り場に着きます。開くドアと足元にご注意ください。